大谷翔平選手2打席連続18号19号ホームランに世界中大騒ぎ。どうだ、これが翔平大谷だ。例年絶好調の6月に入っても調子が上がりきらず、米メディアでも苦言が呈されるようになってきた大谷翔平選手。ドジャースもいまいち調子に乗り切れない理由にも挙げられるようになっていました。そして昨日には山本由伸投手が緊急降板、15日間の負傷者リストに入り明日検査を受ける予定と嫌な流れになってしまっていましたが、今日大谷翔平選手が2打席連続となる18号19号ホームランとついに目を覚ましました。今季73試合目、大谷翔平選手は70試合目に2番 DH で出場した大谷翔平選手、3試合ぶり18号ホームラン出るか。また今日のドジャース先発はあのタイラー・グラスノー選手、今季4度目の約束のホームランなるかに注目が集まりました。今日の大谷翔平選手の全打席を現地映像を交えて紹介。大谷翔平選手の最新の成績、過去シーズンとの打撃成績比較、大谷翔平選手が達成しそうな記録とデータをもとにどこよりも詳しく紹介しているので、忘れずにチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。今日の大谷翔平選手の全打席を現地映像を交えて紹介。1回1死で迎えた第1打席、フルカウントから150キロの低めシンカー見極め、フォアボールで出塁。3回1死で迎えた第2打席、カウント1ストライク2ボールから真ん中やや低めの149キロのシンカーを捉え、センター左のスタンドへ飛び込む特大の18号先制ソロホームラン。飛距離 137.4m、打球速度 183.9km、角度27度。6回先頭打者で迎えた第3打席、初球129キロの内角低めスライダーを捉え、右翼席中段へ2打席連発の19号ソロホームラン。飛距離 121.9m、打球速度 178.2km、角度39度。7回2死1・2塁で迎えた第4打席、カウント1ストライク1ボールから140キロの外角スライダーを打ち上げセンターフライと、今日は3打数2安打2打点1フォアボール2ホームランと、今季2度目の1試合2発にフォアボールで出塁と大暴れでチームに貢献。ちなみに昨季ホームランが出た日付を確認してみるとこのようになっており、手術明けにもかかわらず、実は今年も去年とそんなに変わらないことがわかりますね。もちろん今季はリーグが変わったことで対戦数が少ない投手と当たる回数が多いので、そういった面では不利に働きますが、大谷翔平選手にはどうしても期待してしまいますね。そして今日先発のタイラー・グラスノー投手は7回被安打3無失点という完璧なピッチングを披露し、ドジャースは今日の試合に勝利し、ロイヤルズとの3連戦を勝ち越しました。今季44勝29敗としな、リーグ西地区の順位は8差で首位と独走しています。なおワールドシリーズを制覇した2020年以降のチーム成績の比較を見るとこのようになっています。これから大谷翔平選手と共に夏に向けてさらにギアを上げ、3年連続地区優勝、ポストシーズン進出12年連続を記録するのは間違いないでしょう。大谷翔平選手の最新の成績、過去シーズンとの打撃成績比較、72試合終了、残り90試合、大谷翔平選手は3試合欠場で、このように堂々たる成績を残していますし、各指標のメジャーリーグ順位を見ると、このように打撃指標の多くがリーグトップ5に入っています。2021年以降の通年の打撃成績比較は、打率、打点が自身最高を記録するペースとなっています。4月と5月の成績を過去と比較すると、このように、今季は自身最高といえる成績を残し、そして例年絶好調の6月、14試合終了、残り12試合と半分と少しを消化した段階で、過去成績と比較するとこのようになっています。大谷翔平選手にとってシーズン最高の成績を残す傾向にある6月と7月は2021年と2023年と月間 MVP を獲得していましたし、期待されただけに今年6月に厳しい声も上がっていますが、ここからの巻き返しを信じて応援しましょう。なおドジャースはチーム打率がリーグ2位、 OPS がリーグトップと前評判通りの打線となっていますが、そんなドジャース打者陣の選手別成績を見るとこのように、打撃主要指標で大谷翔平選手は打率、本塁打、 OPS、 長打率、盗塁、チーム1位、5打点、チーム2位、出塁率、チーム3位となっており、一部で言われているDH として微妙といった声は完全に間違いだと言えます。また
MLB の公式サイトであるベースボールサーバントが公開している100に近いほど良いと評価される打撃スタッツの大谷翔平選手のデータを見てみると、得点貢献度の期待値、強打関連の指標全てが最高評価の100と近く、またこうした項目が上位に表示されていることからも、今メジャーで重要視される指標が見事に大谷翔平選手にマッチしていることがわかります。また大谷翔平選手の過去4年間のスタッツ比較を見ると、先ほど紹介した強打関連の指標は全て今季が最高評価になっているので割愛してます。チェイスパーセント、ボール球のスイングしにくさ、つまりボール球に手を出しやすさの評価が21年22年と比べてやや低くなっているものの、去年とほぼ同じ数値になっていることがわかります。また WHIFF パーセント、空振りのしにくさと K パーセント、三振のしにくさは過去最高の数値を残していることがわかります。これらのデータから総合的に判断すると、今季打者として自身最高の状態であると言えるのです。参考までにドジャースが誇る MVP トリオのデータを並べてみるとこのようになり、ムーキー・ベッツ選手の選球眼の良さ、大谷翔平選手のパワー、フリーマン選手の当て感の良さが際立ち、それぞれに特徴を持ったバッターが1番から3番にいることが分かりますね。大谷翔平選手が達成しそうな記録、史上初 DH の MVP、 史上初トリプル 3.5、 史上5人目40本塁打&40盗塁、MLB12 年ぶり17人目となる三冠王、 MLB 史上29人目の快挙となる30-30クラブ、日本人選手としては2004年のイチローさん以来となる首位打者、2年連続ホームラン王、こうした様々な快挙の達成が期待されているわけですが、最も注目すべきが史上初 DH の MVP、 MVP 投票で最も重要視されると言われるチームへの貢献度を表す指標王では、大谷翔平選手は DH 補正のためマイナス 0.6 されていますが、大谷翔平選手の WAR はベースボールレファレンス版 3.2 で1位ムーキー・ベッツ選手に 0.6 差でリーグ3位、ファングラフス版 3.1 で1位ムーキー・ベッツ選手にわずか 0.3 差でリーグ3位。また MLB 公式サイトが行った関係者43人による MVP 模擬投票では2回とも大谷翔平選手はムーキー・ベッツ選手に次ぐなリーグ2位となっており、チームメイトのムーキー・ベッツ選手と大谷翔平選手 MVP 争いにも注目ですね。さて明日からは敵地でロッキーズとの4連戦が始まります。試合開始は9時4、40分からです。大谷翔平選手の1打席1打席から目が離せません。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。